このメーカーの推奨してるんじゃないですけど、僕が使ってっていうか、今たまたま家にあるこれね、別にサンスターとかガムとかライオンとかでもいいんですよ。でこれで一方通行追い越し禁止でやるんです。そしたら今ちょっと実際やりますけど、もう30秒ぐらいですよ、慣れちゃう。